夢ラジオ第6734回、今日は令和6年8月28日水曜日です。時刻は午前9時、横浜港北晩夏の朝となりました。もう玄関は閉めてますね。窓全部開ければもう風が吹き抜けていきます。ブルースカイけれど雲もいっぱいありますね。さて今回は石破議員のラストチャンス、自民党総裁選です。島根とか鳥取とかあの辺を車でよく走りますが、私はまあ石破さんのポスターがあちこち貼ってありますね。山陰地方では一時代を築いた政治家です。でこの石破さんっていうのが一番首相に近づいたのは2012年の総裁選、今から12年前の総裁選。この時は石破さん1回目の選挙ではトップ当選というかトップだったんですよ。ところが2回目の選挙で安倍さんにこう逆転され、でその後自民党幹事長としてナンバー2だった。で石破さんといえば例えば森内閣とか小泉内閣とかあるいは福田内閣とか、ああいった内閣で農林水産大臣あるいは防衛大臣をやってた。それはまだ覚えてらっしゃる人も多いでしょう。まあ、ですから実力十分なんですよ石破さんって。ところが今一つ推しが足りないというか、今一つ詰め切れないというか、でもう石破さんはもう首相は無理かという、そういう雰囲気だったんですね。特に3年前2021年の岸田さんが総裁になった時のあの選挙では石破議員不出馬でしたから、ああもうダメかと。で小石川といって小泉石破が河野支援に回った。ところがその小石川が今回はそれぞれバラバラに出馬の意欲で、石破さんっていまだに人気はあるんですね。で各種世論調査でも次の総裁にふさわしい人はもう石破さんがトップ来てますよ。で2番目に小泉進次郎が来ていたり高市早苗が来ていたりという、こういう感じ。石破議員のラストチャンス。石破さんは一回自民党出てるんですよ、90年代に。新進党って小沢一郎がやってましたよね。公明党とひっついて、あの新進党。あれに一旦合流してるんですが、やっぱ新進党じゃダメだということで、もう一回あの自民党に戻ってきたわけですね。だから今までの自民党だったらこういう出戻り組っていうのは重宝されない。まあ実力十分なのに今まで待たされてるっていうのは、石破さんがね、この90年代宮沢内閣でしたね、確か宮沢内閣で出て、で橋本龍太郎内閣でまた戻ってきてみたいなことやってるんですよ。これが、まあ、ある種自民党の中で石破さんが、まあ、干されたというか、その理由の一つであったことは間違いないでしょう。ただし実力ある人なので、ですから、まあ、未だ昔の名前で出ています風に出てこれるわけですね。でしかも出てきたら出てきたで未だ人気があるっていう、これはすごいですよ。
なんかミリオタで有名で、いろんな戦車とか武器とか飛行機とかこういうのに造詣のある人だから、防衛大臣としてはふさわしいですよね、この人。あと農林水産の話もできるんですが、石破さんは。けど石破さんが農林水産の話をしてもメディアが誰も取り上げないので、だからなんとなく石破といえば防衛という、こういう感じになってしまいました。気になる石破さんって周辺国べったりじゃないのというあの批判。かつて防衛省防衛大臣の時に中国から軍の将校が来た時に機密以外は全部見せるっていう、そんなことしてええんかと、機密以外は全部見せると。で、まあ、石破さんの意図としては日本に中国への攻撃の意思があるかどうかを、プロのあなただったらね、プロのあなた方中国の将校だったら判断できるでしょう。だけどそんな武士道中国に通用しない、もう情報ダダ漏れになっちゃうわけですね。ただでさえダダ漏れなのに。あと韓国に対してもね、やっぱ韓国とは仲良くしようっていう、隣の国と仲良くできないのに多くの国と仲良くできないとかって、なんか友達感覚で言ってますね。だから石破さんの、まあ、一番の弱点というか、あるいはまあ夢ラジオ風に文句つけるとしたらここでしょうね。ちょっと周辺国との関係が近すぎませんか、あるいは周辺国に舐められてませんか。とはいえね、この石破さんって歴史観っていうのは割とまともだと私は思うんですよ。例えば大東亜戦争に関してもですね、当時の戦争指導者が悪いともうしっかり言ってるんです。つまり天皇からね、本当に戦争できるのかと、昭和天皇から何回も聞かれてもはぐらかしてましたよね。いえそれはみたいな感じで、杉山はじめもそう、長野治美もそう、及川小四郎もそう、東条英機だって本当の統帥のことになるとそれはみたいな感じで、海軍の長野や及川なんか自信はありませんがとかって、こんな感じので、できないって分かってんのにその情報を昭和天皇にあげなかったんですよ。で、あと総力戦研究所ってところから、今度の戦争やっても負けますアメリカと、それが昭和16年夏に出てるのに、それも東条陸将がね、キンキン声で、諸君のこの仕事は他とするものでありますが、実際の戦というものはこのような予測通りには行かぬものであります、ロシアの駅を見ても分かる通り、我が方に10倍する国力の敵であったとしても戦は勝てるものでありますとか、なんか東条さんがこんなこと言って、総力戦研究所のあのシミュレーションはボツになったんですよ。で、石破さんこれ取り上げてるんですよ。これこんなね、総力戦研究所のちゃんとシミュレーションも出てると、あと陸軍も海軍もそれぞれの石油の備蓄量は知ってたはずだと、言わない言わない。で、結局戦争になってしまった。だこれは戦争指導者が責任があるんだと、正しいですよ、石破さんのこの歴史観は。で、かつ極東裁判においてもね、戦後の極東裁判においても、たとえ事後法で、石破さん言ってるんですよ、あれが事後法だとはっきり認めてる、当たり前ですよ、誰がどう見たって事後法じゃないですか。たとえ事後法であったとしても、あの裁判によってね、裁かれたことによって日本が戦後を踏み出すことができたっていう、これも私は賛成しますよ。事後法でね、裁
いて裁判の形になってないんじゃないかというものの、あの極東裁判でああいう軍人が威張り散らすようなそういう社会が終わった。もしあの大東亜戦争に勝っていたら、あのまま軍人がむちゃくちゃやり続けるとんでもない国になったんじゃないか、そう思いませんか。負けてよかったんですよ。大東亜戦争は負けてよかったんですよ。でこの目で見た時、あの命かけてっていうか命捨てていったあの特攻隊員とか彼らの後ろ姿どう見るべきか、こんなこと思いますよね。で、あの石破さんに戻りますと、ちゃんと言ってんですよ石破さん、こういったことを。ですからあの、まあ、小泉進次郎さん歴史観に関しては不明、河野太郎さん同じく不明、こういった人たちよりは石破さん国防そして歴史、こういった点では頼れるんじゃないか、そうも思っています。あるいはそれこそ岸田、林、上川、茂木、もうズダボロじゃないですか。この面々から見たら全然石破はマシだろうと。キャンディーズ好きなようですね石破さんは。で石破といえばもうランちゃんなのかセンターのと思いきや、なんかあのあまりキャンディーズ3人の中では人気のなかったミキちゃんが石破さんのあのなんかファンだったようですね。とミキちゃんですかと。まあいろいろ話題には事欠かない石破議員、今回がラストチャンス、38年間の政治生命の集大成。イメラジオでは高市議員推しというそういう放送をやっておりますが、まあ高市さんがダメだっても石破だったらまだマシか、他の人たちより、こんな気はしますね。リスナーの皆さん、石破議員どう見てらっしゃるでしょうか。イメラジオ、今回は総裁選についてでした。